点火できませんでした。 FF ヒーターの中身です。あったかい風が出てきてます。おはようございます。アストロタイガー改造機の細です。先日の動画で NC 福山 .com の方に FF ヒーターの修理依頼があったことはお伝えしましたが、今回は FF ヒーターの修理についてです。こちらの FF ヒーターはお客様のキャンピングカーから取り外してきました。不具合の内容につきましては前回の動画をご覧いただいた方が分かりやすいのですが、スイッチを入れても点火できない状態です。あ、選んでました。はい、あ、点火できなかったみたいですね。今のところ原因は不明ですが、何年も修理してきた経験上いくつか思い当たる問題がありますので、一つずつ潰していって最終的にしっかり動くように直していきたいと思います。こちらはテスト用の FF ヒーターですが、まずこの台に乗せ替えて現状の確認をしたいと思います。まずはこちらの FF ヒーターを取り外します。このスイッチとこちらの配線は同じタイプなのでそのまま使用します。手袋してきました。一応これで一通り仮組みは終わりましたので、外でテストしてみたいと思います。はい、 FF ヒーターを外に出しました。バッテリーにつなげてガソリンも入れています。それではテストしてみたいと思います。早い点滅の後に遅い点滅で1回点滅しています。これは点火不良を示しています。まだポンプの中の気泡が残ってるみたいです。空気がなくなるまで続けます。気泡がなくなってきました。これで燃料の方は問題ないと思います。燃料はしっかり送られていますが点火できませんでした。問題はポンプではなくてFF ヒーター本体の方だと思います。先ほどテスト台に取り付けてテストしてみましたが、やはり点火できませんでした。ですが燃料は送られてたので燃料ポンプは問題ないみたいです。問題はこちらの FF ヒーター本体だと思います。分解して修理していきます。ちなみにこちらの FF ヒーターは20年ぐらい前の機種になります。基板が丸見えで防水にはなっていませんが、この後のモデルになると防水になり基板がしっかり覆われています。こちらの機種であれば車の外側に取り付けることも可能です。ベバスと FF ヒーターの分解修理には資格が必要です。 NC 福山 .com ではベバストの FF ヒーターもエバスピシャーの FF ヒーターも分解掃除可能です。 FF ヒーターの中身です。まだ全然綺麗ですね。すすはほとんど溜まっていません。こちらがバーナーになります。バーナーのメッシュの部分も全然まだ綺麗です。このバーナーもそのまま使えそうです。多分問題はこちらのグロープラグではないかと思います。分解掃除しました。ちょっと暗くて見えないですね。分解した場合は必ずパッキンは新しいものに交換が必要です。
分解掃除完了しました。ちょっとグロープラグの取り付けがおかしかったので正しい向きに取り付けました。スタッドボルトが完全に錆びてましたのでスタッドボルトは4本とも新品に交換しました。それではもう一度テスト台に取り付けてテストしてみたいと思います。仮止めですがテストしてみたいと思います。燃料ポンプは問題ありませんが燃料フィルターゴムホースクランプは新品に交換します。それではもう一度テストします。あったかい風が出てきています。修理完了です。はい、修理依頼のあった FF ヒーターは無事に点火するようになりましたのでこれから修理の終わった FF ヒーターをお客様のところに取り付けに行きたいと思います。燃料ポンプを取り付けます。燃料ポンプと燃料フィルターを取り付けました。 FF ヒーター本体を取り付けます。FF ヒーター取り付け完了です。問題なく動いています。持ってきたバッテリーにつないでですがエラーも出ていません。はい、修理した FF ヒーターをお客様のキャンピングカーに取り付けしきちんと点火することを確認してきました。今回分解してみたら組み付け方がおかしいところがあり正しく組み直したらきちんと点火するようになりました。ベバスト社ではお客様自身で取り付けや分解クリーニングをすることを禁止しております。正しく組み付けしないと点火しなくなりますし一度分解すると CO2 センサーで二酸化炭素量を測定しベバストの専用の診断機を使用して調整する必要があります。分解クリーニングは測定器や専用の診断機のある正規代理店にご用命お願いいたします。今回の動画は以上になります。いつもいいねとコメントありがとうございます。これからも頑張って動画配信していきますのでチャンネル登録お願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。ネットショップ NC 福山.com もよろしくお願いします。